どうも皆さんこんにちは、こんばんは、ゆうこるです。今回なんですけども、こちらマーベルコラボの情報がやってまいりました。マーベルコラボはね、明日の金曜日朝10時から開催となっていまして、まあ、激アツな C イベントになってるんですが、今日ね裏協調も来るということで、もう今日からパズドラすごいイベント盛りだくさんなんですが、まあ、今日は実際にマーベルのね、新キャラ情報、既存キャラ情報など見ていこうと思います。はい、まあ、マーベルコラボはね、もうとにかくね、あのキャラが強いことで有名なので、まずは新キャラ情報と見ていこうと思います。まずマーベルコラボガチャは石10個となっております。はい、で前半ではキャプテンマーベル、ミズマーベルなど新たなね、間違えた、今回からマーベルやミズマーベル等が参戦して、ガチャラインナップでは前半と後半で捕食キャラクターの一部が入れ替わって実施され、前半ではブラックウィドウやホークアイ、後半ではブラックパンサーロッキーなどが登場しますと。まあ、そうですね、星8がマーベル、ミズマーベルに、ウルヴァリン、マグニート、キャプテンアメリカ、アイアンマンに、そしてスパイダーマン、ベドムとなっております。はい、で星6がミズ・マーベル、スカレット・ウィッチ、ガンビット、アポカリプス、で星5がウルトラン、ジャガノとセンチネル、グリーン・ゴブリンになっています。はい、なるほどね、星5のキャラが少しだけピックアップ変わるので、まあ欲しい方引いてもらえればいいのかなって感じですね。はい、ザ・マイティ・ソーは変わらずに、残り4体がちょっと変わってますね。はい、っていうぐらいですかね。星6に関しては特に変わらないですね。あくまで星5と、星5のキャラが少しだけ変わるっていう感じになっております。はい、でも当然マーベルコラボは石10個です。はい、では新キャラの聴覚生等を含めてね、この後見ていきますが、ちょっと一旦まずはねイベント情報だけチェックしていこうと思います。まず新キャラもいるんでね、それを見ていきましょう。はい、なんだこのエボってどういうこと。武器追加ってことか、なるほどね。まあ、ちょっと一旦見ていきましょうか。はい、まず確定枠からです。でんこんな感じです。まず石10個マーベル新キャラ確定ガチャですね、こちら1200円で販売されます。マーベル新キャラ確定ガチャ、まあまあ悪くはないんじゃない。で次です、こちらキャプテンアメリカアイアンマンガチャです。こちらが2400円となっております。まあもう予想通りですね、本当にキャプテンアメリカアイアンマンが2400円での販売となっております。はい、まあ、武器が強いしね、あのキャラ性能も強いということで、まあ、それは2400円確定枠ですね。アメリカアイアンマンは引くの大変そう。そしてウルヴァリンマグニートが3600円です。俺さ、すごくない？これ昨日動画見てくれた人分かると思うんだけど、予想通りでしょ、完璧に。まあパズドラの確定枠も大体分かるんですよね。そうで、まあウルヴァリンマグニートはぶっ壊れ武器ということで、当然3600円になっております。はい、まあ、という感じなので、確定枠で、逆に言えば他のマーベル・ウィズ・マーベルと、スパイダーマンとかに関しては交換ができるという感じになっております。はい、これがね確定枠の詳細となっております。で、ダンジョン等も見ていきましょうか。はい、まず、アベンジャーズコロシアム等が来て、特別仕様のアシストモンスターをゲットとか、コラボダンジョン X メンコロシアム、何こっちも、コロシアム2個あんの、何それ。見ていきましょう。まずは、マーベルイベントコラボですね。はい、こちらは、上級初クリアでマーベルコラボガチャで、初級中級までにドクター・デュームコミックカバッツが落ちます。はい、マーベルコラボガチャが上級フロア初クリアでもらえます。で、スキルレベルアップマーベルに続きまして、アベンジャーズ称号チャレンジもあります。クリアでアベンジャーズがもらえます。でアベンジャーズコロシアムです。こちらは、マーベルコラボのキャラクターがパワーアップと、でアシスト向こうに特別レベルがあって、アベンジャーズコロシアム初クリアでマーベルガチャ前半をもらえます。はい、で、マーベルコラボのキャラクターをリーダーにして、条件付きクリア報酬ゲットと。まず、ドロップ率 100% がマーベルコラボキャラクターで、さらにこちらサノスまたはサノスをリーダーにして、サノスコミックカバー3とか、キャプテンマーベル&ミズマーベルでキャプテンマーベル&ミズマーベルとか、あとスパイダーマンベノムでスパイダーマンベノムとかですね。ただ交換できることも考えると、まあこれは別にめちゃめちゃいいですね。交換可能キャラでこういうのがもらえるのは結構熱いと思います。まあ武器性能はちょっと後で見るとして、先に X メンコロシアム見ましょうか。こちらは、マーベルコラボのキャラクターがパワーアップしていて、初クリアでマーベルガチャ後半がもらえるという感じになっております。これが11月19日から11月27日までとなっていて、後半ですね。で前半はこちら11月の、もうずっとか、なるほどね。マーベルコロシアムはずっとで、 X メンコロシアムは期間限定って感じになるのかな。そうですね、っていう感じみたいです。はい、で、まあ、一応無課金武器見ていきましょうか。まずサノスをリーダーにして取れる武器がこちら、スキブ2個、雲、指延長に網ドロク4つ持ちって感じになっていて、2ターンダブル吸収無効76マス、ドロリフが14ターンって感じになっております。まあスキブ2あって、雲、指、闇ドロク4つなんで、まあ普通に無課金武器としてはかなり強い、まあ、無課金武器でもないか、かなり強いですね。でこれもう一個の武器、キャプテンマーベル、ミズマーベルの武器です。スキブ2個、お邪魔プラスにチーム HP、 光ドロ強プラス、水ドロ強プラス持ってます。いやー強いですね、これも。スキブ2個、お邪魔耐性あってこれですからね。まあそもそも今までスキブ2個チーム HP 自体がそんなにいなかったんですけど、まあ、スキブ2個チーム HP にお邪魔プラスにドロ強いつもついてきますから、まあぶっ壊れですね、間違いなく。
で最後スパイダーマンベノム7強無効管にヒドロ強プラスやミドロ強プラス持ちです。めちゃくちゃ強いやん。もうこの時点でスパイダーマンベノムとキャプテンマーベル、ミズマーベル取る価値増えてるぐらいには強いので、ぜひともねゲットしに行きましょうという感じになっております。はい、あとはログインスタンプですね。発表された通りのログインスタンプと、コラボ期間中パズドラにログインするとアイアンマンエクストリミスアーマーが1体もらえます。はい、でモンスター交換所にはプロフェッサー X が、登場いたします。こちら黒メダル5枚で交換できるキャラになっていて、十分交換する価値あるかなと思います。という感じでした。それではここからはですね、マーベルコラボの新キャラクター情報をねサクッと見ていこうと思います。いきましょう。まずはまあ聴覚性確認していきましょうか。はい、まあ、強化入ってるはほぼないと思うんで、まあ聴覚性だけ見ていきます。まずキャプテンマーベル、ミズマーベルからですね。聴覚性はスキブプラス悪魔キラー十字でした。まあスキブ4とかにできるのもいいところではありますね。ウルバリンマグニートです。スキブプラス無効管十字プラス持ちです。まあスキブ6とか10強越無効管とかで軽くにしたりできますという感じですかね。特に多分強化はまあさすがに入ってないと思います。はい、でアメリカヤマはスキブプラスに無効管に暗闇耐性プラスなんですね。まあでもシャナで使うんだったらスキブだし、でも暗闇耐性とか無効管つけれるのもすごいいいキャラですね。でスパイダーマンメノブです。スキブプラス L 字プラス毒耐性プラスという感じになっております。はい、これはちょっと癖強いね。でミズマーベルは普通に変身キャラクターです。これはもう全て発表された通りになっているかなと思います。そうですね、特に変わってないと思います。まあ強いよ。ガーレットウィッチも発表された通りの変身キャラですね。はい、でガンビットも同じく発表された通りです。でアポカリプス聴覚性見ていきましょう。スキブプラス10強全パラ強化って感じになっていて、まあ、10強3つ冬はもちろんのこと、スキブ40強2つ冬とか全パラ強化で盛ることもできたりします。あれ武器これ発表されてなかったよね。武器見ていこうか。キャラだけだったもんね。武器3種あります。え、武器です。まず1個目、2way2個、チーム HP 十字、水ドロ強プラス、闇ドロ強プラスです。まあもうこんぐらいのぶっ壊れじゃ俺も驚かんよ。上限80億スキル持ってくれてます。6回で3色順持ちです。次これ7強体力キラー、チーム回復2つ、スキブ持ちです。スキルは3ターン HP50% 回復に3コンボ加算、2ターンヘイストが14ターンです。何この周回でめっちゃ強そうな武器。でアポカリプス武器もう1個です。毒ドロップの加護、チーム HP2 個にチーム回復3つ持ちです。強、マーベルにつけたいなっていう感じの武器になっております。はい、でウルトロンです。2way10個に、浮遊持ってるキャラですが、武器発表されております。まずこちら自動回復4つにマシンキラー攻撃キラー持ちのキャラになっていて、もう1個こちら光属性追加、スキブ 2way 体力キラーです。なんか光武器の代用とかでも使えなくはなさそうな感じしてて、いい感じではありますね。はい、ジャガノート、こちら新キャラです。まあ、バインドスキビオン封印、操作負荷指に10強3つ、スキブプラス無効管プラス全パラ強化持ってくれてます。スキルは盤面に火か木が5個以上あると使用可能で、1ターンダメージ無効貫通、あ、ちょっと待って、火と木が5個以上あると使用可能か、ごめん、火と木が5個以上あると使用可能で1ターンダメージ無効貫通、属性吸収無効、盤面6解除が3ターンって感じになってます。まあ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 、キャラ次第では強そうだけど。で武器10強キドル強プラス、ヒドル強プラスに、こちらもう1個がチーム HP3 つに HP 強化2個って感じになってます。強、これジャガーノートです。センチネルです。キャラは確か発表されてた気がするけど、スキビオン封印、チーム HP2 つ、闇コンボ強化プラス10強2つ、冬に超学生10強です。スキルは盤面に闇が6個以上あると全ドロップロック、全ドロップロックに2ターンダメージ吸収、2ターン無効貫通が6ターンです。はい、で武器闇コンボ強化2つ、チーム HP 闇ドロップ4つ持ちと、こちら T 字十字チーム HP 強化武器です。まあでもこれこの武器やばいね。めちゃくちゃこの武器1個で枯れこもれるから、もうそれだけで強そうだけど、発表されてなかったね。そういや性能新発表か。でグリーンゴブリンです。スキビオン封印、あ、まあ、これ発表された通りですね。はい、バインド浮遊全パラ強化持ってて、まあ一応10強2つ増えたら軽く出せます。まあただスキルが2ターン落ちこなし、光を木に変化、1ターンダブル吸収無効が3ターンなんで、変身不要でこれはまあまあ破格ですね。武器はスキブ木コンボ強化、闇コンボ強化、十字操作負荷耐性の、ロック解除キー闇15ずつ生成に2ターンヘイスト持ち、武器です。はい、ランダンでめっちゃ強そうだけど。これもう1個の武器がバインド耐性、スキブ L 字キー闇ドロ強プラスで3ターン無効貫通、指2倍、ルーレット3ターン生成が11ターンって感じになっております。という感じでした。まあ、これがね今回の新キャラの詳細となっております。そして既存キャラに武器が追加されるということで、そちらもちょっとねチェックしていこうと思います。いきましょう。少しだけ武器が追加されます。はい、新たな進化可能なキャラクターということで、まずはサイクロップスからです。スキルブーストチーム回復3つ、暗闇耐性プラス持ち武器です。マジでやべえな、普通にぶっ壊れで、スキルは3ターン高速ルーレット1個、生成指2倍、3ターン変数は18ターンって感じになってます。シアルクです。チーム HP2 個、機動力4つ、悪魔キラー攻撃キラー持ち武器になってます。マジやばい、普通に強すぎるんだけどこれ。でアントマンです。スキブ現象はオーマイガー、え、
え、これやば。え、スキル現象ある代わりに10強にチーム HP3 つに、スキルは16ターンで4ターン遅延武器でしょ。スキル過剰編成もこれ以外使わないやん。やっば。なんならさ、スキルブーストプラスとさ、10強どっちつけるかみたいな時にさ、10強つける理由がもうほぼなくなるもんね。アントマン武器やったらもうやばいよこれ。ほんとやばい。やば。スキル1個減る代わりに10強とチーム HP3 つ漏れます。ぶっ壊れチート最強。はぁ、やば。まあだから10強チーム HP2 個雲耐性持ちの強力か、10強チーム HP3 つのスキル現象あるアントマンかって感じではあるよね。やば、マジで。で、これドクタードゥームです。貴族節追加 2A2 つ無効感 HP 強化って感じになってます。これもまあなかなか強いけどな。で最後そうです、光属性追加 L 字十字に光コンボ強化プラス光ドロ強プラス光列3つって感じになってます。はい、という感じがね、今回のマーベルコラボの新キャラ情報でした。やべえ、ガチやべえ、ガチ。もうこの時点で引く価値しかないんだけども、まだまだ既存キャラがいるということでね。とりあえず今回パート1では新キャラ情報について話す動画でした。まずこの時点でみんな絶対高評価をしてほしい。もう高評価をしたやつは明日神引きできるよ、マジで。呪いかけるわ、まあ、っていうねことでね、ぜひよかったら高評価をしてほしいんだけど、パート2でですね、続きまして既存キャラ強化情報も話していきます。マジやばそうなマーベルクラブですけど、これ既存も多分やばいんじゃね。ということでパート2に続く、ぜひご覧ください。じゃあご視聴ありがとうございました。バイバイ。